歌っちゃっていこうか。白い服がいいんだ。普通のビニールとか手持ちがないやつ紙続きまして、バイキンでご乗車のお客様へご案内申し上げます。バイキンでご乗車のお客様の下船は、船が完全に着岸した後、船内の車両を下ろしてからの下船となります。下船までお時間がございますので、ゆっくりお過ぎください。大変お待たせしました。頭でご乗車のお客様は別での年齢となります。頭でご乗車のお客様、安全車両も大きくご利用ください。はい、大丈夫です。
ご案内いたします。西北海道では、事前にお買い求めいただいたお客様への予の確認は省略しております。なお、指定された座席以外をご利用の場合や、座席の指定を受けていない上で、ご利用のお客様につきましては、切符を発見することがございますので、ご協力をお願いいたします。車掌室は2号車にございます。車内でお伺いするため、車掌がお連れの場合がありますので、あらかじめご了承ください。次は、新函館本島に停まります。ご案内いたします。まもなく信号待ちのため停車いたします。ドアは開きません。発車まで少々お待ちください。
はやぶさ28号ボート行きは新幹線ホーム11番線から12時48分。はやぶさ28号ボート行きは新幹線ホーム11番線から12時48分の発車です。新幹線にお乗り換えのお客様は駅2階にございます新幹線乗り換え改札口をお通りください。まもなく新函館北斗お出口は右側です。 We will soon make a brief stop at Shin-Hakodate Hokuto. Stops at stations on the route. The stop after Shin-Hakodate Hokuto is Ōnuwa-koen. 列车即将到达新函馆北斗站，列车行车时间很短，请下车的旅客提前做好准备，在门口等候下车。席を離れる際は非常勤や目回りに気をつけてください。
り場や発車時刻などが急遽変わることもございます。この理解の際は駅の電光掲示板や放送案内などでもう一度お確かめください。ご乗車ありがとうございました。まもなく終着札幌です。4番線に着きます。お出口は左側です。また、この列車は札幌に到着後は回送列車となります。車内に落とし物、お忘れ物などなされませんよう、棚の上や座席の周りなどもう一度お確かめください。今日も J6 街道をご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。す。